されてるわ。すごい大阪屋さん綺麗になってるわ。すごい男前のお兄ちゃん焼いてくれてんねん。顔出そうかこれ。大きい顔。No, no, oh no, no. 男前だとノイ。だって男前の人はね、大体どうですか。不細工と渡したあったとかな。絶対ノーだ。これ別やん、これノリがええねん。じゃあ、Mさんにバトン渡そう。美味しいね、これ餅入っとったら、ここの。あ、これちょうど切れたわ、これ。あ、取れてるわ。しかも、エンドさん、今日初めては思えないよね、もう。見る立てかきも。ねえ、見るとは思えないよ、もう、味の餅。初めては思えないよ、俺。じゃあ、お酒があったね、お酒があったら。俺がないショットを撮ってるからね、2人で。羨ましくてしょうがないよ。タカちゃん、大体怒ってたから。優しいやん。昔は遊んでんねんで、だよ、遊んでんねん。私生まれて初めてもんじゃ焼きここで食べたの。あのメガネの兄ちゃんが作ってくれたんよ。練習した。東京の人からもんじゃが知ってるけどあんまり使うことない。美味しいね。ほら下町に多いじゃないですか。下町。これ下町だな。うん。で、俺の友達、ニコリいいんですよ。うん。おばちゃんがやってる。あただから、あそこが好きなんよ。あの、天王寺じゃないわ、あそこ。あの、天王寺じゃなくて、動物園前、動物園前、ごめんよ、関西ばっかり言うわ。間違いだな、やった、あそこ。上野？上野よ、あった、そうそう。あっちほら、気持ち多いから。あっち、上野飲みに行こりゃ。上野飲みに行ったら、ここも一緒。歌舞伎も一緒やけどね。上野は、ガード行ったら最高ですよ。うん、面白いね。あれ、歌舞伎もね。あ、酒飲まへんやんか。いやいやいや、飲んでる時もよく言ってたからさ。ガード下はね、うん、いや、ガード下って言われたら交通費かかること思ったらね。まあまあまあ、歌舞伎でしょ。まあでも雰囲気は面白いよね。アッシャーが大好きな大統領って言ってたからすんげーな。まあ朝からもう夜シャールまで絶対席上がらない。うん、そのまま混んでんの？すごいぞ。そのまままた駅から変なとこ頼んちゃう。またあ、もうすぐすぐ。わあ、見てこれ、ほんとこれすごいな、大統領は。今ね、片瀬江ノ島から海水浴から帰ってきたとこやね。お、俺は仕事だよみたいな感じなんだよ。どこの人？メンバー。あ、メンバーすごい、こうやって日本語喋ってね。だから、もしやったら男前やわ。えらきちっとしてみやん。あなたにこうねくれてん、これ777円が800何倍777円。え、8ってどうしてた。あ、税金かと思ってた。どうしてた。もうなんかカメラ慣れしてきたよ、俺より。もうちょっとお酒切れてんねん、今。お酒切れてんねん。お酒切れてんねん。このぐらいで切っとこんの、これちょっと。もうね、もう10